トークバック、ループバックが始まんないんだけどボタン操作が効かないんだよな。なんかなんでやったっけ、どれでやるんだったっけくさ。はい、おはようございます。あいまいでですが、まあ多分ここら辺ちょっと後でカットで、なんで効かないんだわからん。一回消すか。なんで効かないんだ、ボタンが効かないんだけど、ちょっとよくわかんないですね。なんだ、一回消した方がいいか。スリープ起動する。起動もしない。続ける。はい、押す。いい？動く。始まる。大丈夫か？なんでさっきボタン効かなくなっちゃったんだろう。はい。効く？ボタン大丈夫かな？この放送なかったことになりそうな気がするな。わからん。まあいいか。それはそれで。あ、紅茶がうまい。どうすか？ボタン効きますか？あ、効いた。よかった。あ、中段から始めるか。はいはい。おはようございます。あいまデーです。あいまデーです。おはようございます。2日間ほど、2日間 ?3 日間ほど、ちょいちょいゆったりしていた、13騎兵防衛権を、ちょいちょい触っていたところ、深みにはまってそのまま帰ってこれなくなり、3日後に発見された、動かない姿で発見されたという形でね、はい、よろしくお願いします。はい、13騎兵防衛権普通に楽しかったのでみんなやってほしいな。普通にっていうかめちゃくちゃ楽しかったやってどんな反応があるか、どのキャラが楽しかったかなどを僕は人のを聞いて回りたいですね。あとは初見の人のプレイを見て回りたいところある一番は自分のを見てみたいんですけど、もうできないんでね。はい、PS4 の配信多分なんだろう、できないはい、ということで戦場に舞い戻ってまいりましたが、頑張りましょう。よいしょ。めちゃくちゃ久しぶりだな。レベル32のところに挑んでるので、多分ちょっと慎重に動かなきゃいけないなって思ってた気がする。その思ってた気がするもさ、ちゃんと配信で保存されてるから、どうだったかなと思って見返せるんだけどさ、PS4 は配信するにはちょっといろんな手間があり、PS4 を配信する機能がついてるからむしろ楽だと思うんだけど楽だとは思うんだけど、そう僕はボイチェンを通したいので、どうしても生の声でもいいんですけど、別にいいんですけど、あんまりな、やっぱな、残す時には残したくないなみたいなね。はい、イングリッドの声良かったな。戦場を広く見なくては。こんにちは。あれ、槍投げられない。リザイアがある。いや、いいな。ワンチャンリザイアでも使えるぞっていうのいいですね。安心感がありますね。32回でやれる。はい、すいません。じゃあちょっと死んでもらうぞと。先生さすがっす。狙い通りに進む。ナイス忘れてた。毒がよく効いてるな。1匹ずつ釣り出すか。そうですね、それもあり。先生奇襲。これくらいならいけるんじゃないか。いけますね。こっち来るんだ。2倍になるんだっけ。じゃあやめとくか。2倍困るよな普通に。2倍3倍だったっけちょっと怪しいな。ダメージ計算が怪しいな。サイレス、真ん中の人にね、何回サイレス使えるの？ 6 回使えるのか。じゃあ使っとくか。あと何匹いたっけ。でもここ弓2人やっちゃうと持ってこれるな、カルスパルが。なるほど、いいですね。掃除に行くぞ。はい、お掃除しちゃうぞと。そっか。なんでこっちの方が進めるんだろうと思ったけど、森があるからか。
なるほどほほほほほ。大人気じゃん。大人気じゃん。はい。ここら辺まで来て大丈夫なのか。任せてちょうだい。あ、いやでももし降ろすんだ、メルセデス降ろすんだとしたら、そうだな、メルセデスも落としてんだとしたら左からか。そうですね。じゃあちょっとこっち寄りにしておこうかな。あ、でもその攻撃範囲外でもワンチャン襲いに来たりするんで怖いんだよな。距離を詰めてくるので。あ、今ので終わりですか。はい。来るね。距離詰めてきちゃったね。来るな来るな。こっち来んな。あ、みんなこっち来ちゃった。もう動かさない方が良かったですねこれ。まあいいか、やってみましょう。ナイスー。あ、うん。毒のダメージ怖いな。意外としっかり毒ダメージが入るんでいいですね。いいか。めっちゃ来るじゃん。毒消しなんかありましたっけ。持ち物。ショートボウの代わりなんか毒消し的なやつをめっちゃ来るじゃん。輸送部隊。毒、あ、でももう毒消えてないわ。毒何ターンなんだろうな。あんまり意識、もう3ターンぐらい毒食らってる気がする。毒消し。調合薬特効やつ。あった毒消し。誰か、メルセデスとか、多分、進行を上げると毒解除みたいなのが手に入りそうだな。はい。で、毒消し持ち物毒消し使う。はい。長かった。めっちゃ来るじゃん。めっちゃ来るじゃん。でもここだと全部先生のとこ行くのか。どうしようかな。全部先生に任せるもありなんだよな。降りるか。と思ったらここだと攻撃来ないんだ。そう。じゃあちょっと帝国兵さんには死んで、ナイスー。帝国兵さんには死んでもらって相手が消える。はい。相手消失バグみたいなとこありましたね。前出ると来ちゃうからね。まあじゃあここでいいと。はい、待機。で、イングリッドを前に出して、どうしようかな。シャミヤ先生、右手に助けに行ってもいいな。右手意外といるからな。はい。計略使ってなるべくサクサクいきたいですね。さて、どう攻めましょう。計略、学ラン前2つで、はいはい。お、いいね。命中見てやがったね。やべ。100でよかった。命中見てなかった。危ねえ。ナイス。シルバーレベル25のここ適正レベル32なんです。いやめっちゃ強くなっとんな。まあ努力の賜物という形で感謝。はい。これ槍が効くやつか。君何が効くの。あれ何も出てこないな。何もないのか。いや、ここでいい待機。でも脇まで行ける。そんなに動けねえよな多分。はい、そんな動けなかった。待機。俺に任せてくれよ。計略なんだったっけ。家計かな。家計だったわ。ひらめいたぞ。ひらめいてる。あと2本っすか。ありますね。
ことでシルバン話しといた方がよかったか。まあいいでしょう。あと2つ、いや1個か。ここだけ、そうですね、左右奥だけですね。落ち着いていきましょう。戦記、ちょっと待って、もう一回歩く範囲見させてくれ。こっちまで行ければ狙えるけど、いけるんだ。ただここだと多分殴られるんだよな。まあいっか、よくないね。よくまあいっかっつったけどなんもよくないね。でも他の人たち前行っちゃったから、ここから打っても問題ないのか。このもう一個奥がいいんですけど、どう思います？戦技か。あれ攻撃範囲を覚えてないのこいつ。お願いします。ナイス。ダークメタル感謝。なんと16引くのはうまいな。感謝、素晴らしい。ナイス。悲しい。もうね、強さより美しさという話なんですけども、すでに美しさはねめちゃくちゃありますので、やってみます。大丈夫だなという気持ちです。これ届かないかな。届かないかもしれんな。回復じゃね、攻撃、いざ、あ、オーラがあるな。オーラ行ってみる？あー、32強いな。頭抱えてるな魔獣、かわいそうに。ナイス。ただ魔獣の攻撃範囲だから、このターンでやらないと無理だっつうか、まあ無理でしたねこれ。間に合わずと。はい。タコ殴りじゃん。なんでベレス先生より人気なんだよと思ったけど、まあそりゃヒギは人気だよね。わかるわかる。エンジェル帝国兵、降りると変わる。多分弓は降りると変わるだろうけど、ドラゴンが弱いってことなのかな、飛竜に。ここで降りると多分合ってるんだろうけど、攻撃手をの、あれ意外と魔法に強くないか。降りていいか、ちょっと降りていいか。32だったよな。降りる、攻撃手をの、やっぱりちょっと軽くなってんの。32だったから5減ったのか。とか言っちゃった。ちょっと待って。そうだ、チェックマーク外れるもんね。なるほど。行ってみる？ちょっと待って、5か、違う、13が2回、26、12？ もう一回12引けばいいのか。12じゃね、13だ。20、大丈夫そうじゃないか。これ典型使う姿が見えるな。竜降りた姿意外と、いや、なんかまあいいか。ナイス。攻撃範囲か。回復が飛ばせる。リブロ飛ばせるの強いな。メルセデス強し。はい。ボルガノン装備してるの意外と怖いな。待機。は？援軍が来てる。ちょっと後ろ。あっちから敵の増援が来てるわ。増援？俺の戦果稼ぎ要員の間違いだろ。残らずぶちのめして。メルセデスを守れ。メルセデスを戻ってメルセデスを守ってくる。燃えてる。よく燃えてる。強い。ナイス。
割とマジで戦果稼ぎ要因になってるの草なんだよ。ナイス。あーこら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 、あーこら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 ってやばい、普通にやばい。まあ端から降りていけば大丈夫か。ダメだったわ何にも大丈夫じゃなかったわ。とりあえず先生にはメルセデスの元に行ってもらうという形ですかね。はい、このターンでやばいんですけど乾いた笑いしか出ねえ。ちょっと待ってくれやー。あれ、ここなんか岩があんのか。なんかあって入れねえなって思ったら岩かい。岩かい。魔法でやっちゃった方が早いか。この弓どうすっかな。あ、来ないわ。あと2歩離れないとダメだから、多分ここじゃないとダメ。2歩でしゃろでしゃろここか。攻撃が届かない。一歩離れて、一歩じゃないとまだ攻撃届かないのか。攻撃リザイ最後だな。じゃあ12で、ゲージあといくつ？ 2 本あるんだっけ。あ、ゲージ1本なんだ。じゃあオーラ32一撃でいけそうですね。ナイス。私の勝ちですね。かっこよい。もっと強くなりたいんです。はい噛み締めちゃった。進まんねえ。はいきめっちゃ狙ってくるやん。魔女さんめっちゃ狙ってくるやん。イグナツ水からな。そう、まあ、でも森の中ならいけるか。もうちょっと後で考えましょうか。後で考えるな。時間もないのでね、サクサクとちょっと行きたいんですけど、これちょっと考え直さなきゃいけないやつだったかもしれないですね。こんな感じですか。17か。回復が後ろにいればまあまあまあという。桐生人気だな。狼なのか。いや、狼だったわ。攻撃範囲が広すぎると思ったけど、なるほど。逃げ場がねえなあ、ここが歩けない。なるほどね。駆け抜けられずと。カスパルに回復を飛ばしつつ合流できないとまずいな。まずいな。こいつはこいつでとりあえずやらなきゃいけないのと、桐生とりあえず乗る。もう死じゃんいや死ですけど、どうしたらいいんだこれ。カスパル戻ったらカスパルにでも難しい。弓が2人じゃろ。弓竜で
なんとかなるか。ならんのじゃありませんか。ああ、なんかフォースキラー的なの持ってたっけ。ここ森、深い森、ああ、深い森か。何が効いたんだそんなに。あ、外しちゃった。すまーん。典型じゃねえかなと思いながら動いてるんだけど、典型だとしても諦める。よいしょ。このくらいで引いちゃ話にならねいや、引くときは引いてくれ、頼む。あれ、ああ、そうか。ああ、なるほど、徒歩の範囲なんだ。不思議。不思議じゃねえんだよな。ダメだな。ダメだなこれ。言っといてよ早くさ、そういうのはさ。耐えられるか。ちょっと待って、32じゃろ。ダメかもしれん。2回攻撃じゃない。誰もダメですわ。レストって何だったっけ。状態上回復。ああ、こんなところに状態上回復が。助かるぜ。2回攻撃。2回攻撃だー。ダメだー。もう死ぬんだ。ワープ誰か使えたっけ。ダメだったな。やり直しですかね。はい。聞いてないんだよな。あれヒルダちゃんいたっけと思ったけど、そうか。シルバンと思ってたのか。79% 命中なのでワンチャンが、すげえ回復してる。さすが。まあ10一番最後か動くの。よいしょ。先に女神様のところに。どこから戻せばいいんだこれ。わからん。援軍が来る一旦前ならなんとかなるか。最初からやっちゃった方がいい気もしてるんだけど、その後ろから来るっていうのが分かってればまだなんとかなってたかわかんねえな。飛竜カスパルに攻撃が集中してくれればそれでなんとかなる説はあるんだけど、最初からやった方がいいんじゃないか。もうちょっとで頑張ってみるか今日は。よし。エネミーフェーズ排出回数のエネミーフェーズだこれ。自分のターンじゃなんともならんよなこれ。2ターン戻ってみるか。ラファエルのカッケイング。
あのターンで、いや、1ターンでなんと、1ターンも取ればなんとかなる。2ターンか。カスパルに魔獣の相手をしてもらう。大丈夫か？エネミーフェーズ、カスパル、これどこだ？で、エネミーフェーズが始まって帝国兵が待機して、で、プレイヤーフェーズが開始して、ベレットが毒消し使って前に出て、イングリッドが前に出て、はい。ここか。行ってみるか。おっしゃー、行くぜ。なるべく引きつける。引きつけるのはこっちか。で、待機。任せてちょうだい。こっちに来なければ何でもいいんだが来るな。全然普通に来るな。回復リベロ。リベロ飛ばしとくか、せっかくだから。というか毒消しつかなくてもレセースのレッツで全然いけたな。ナイスー。伸び悩みに関しては全面に僕の運が悪いと、すいませんでしたと。ナイスナイス。うわこっち来んな。あ、いけますね、意外と。ナイス。ナイスナイスナイス。よし。戦場を広く見なくては。でも無視して前に行くと。待機。誰だ？あ、なにそっちから来んの？やめろやめろ。で、ここで、計略が使えれば、引き込まなくてもいいんだけど、計略を使う。さあ、これでどうだ。で、引っ張ってもらえるので、引っ張ってもらう、意識を、注意を引っ張ってもらって、マジで引き寄せなくていいんだけど、まあいいか。待機する。で、回復が入る。よく見てんな。ナイス。なんとかなるか。いつでも行けます。応援？魔力の応援。支援感謝します。応援しちゃった。先制奇襲有利を思います。銀の斧で殴る。オーバーキルだな。33で十分だったな。はい。100入る。ナイス。ブリギットの誇り見せました。で、弓が来んのか。全然嬉しくねえな。掃除に行くぞ。戦技届くんだ。訓練用。あ、ついシャミヤ先生で入れちゃっ穴を開けてやったぞ。た。ナイス。
傭兵にとってさて、前にも魔獣がいると。俺に任せてくれよ。さてどう攻めましょう。シルバン出すか、森から来てくれた方がいいんだよな。来てもらうか。大輝、落ち着いていきましょう。こんなにみんな来られても困るな。マネラパイセンがどこまでマネラパイセンめっちゃどこまでも行くやん。びっくりしちゃった。はい、やってみます。森から出られず、サイレス。やると決めたらやるの。私サイレス他に使う人いたっけ？そいつ今やったからいいかな。大輝、その程度か。ナイス。このターンじゃなかったっけ？なんで？あれ注意引き継げなかったっけ？あれ計略、計略のことを何一つ分かっていない。しかも動けねえし。あれなんで来るじゃん。わかんない。あれ注意引きつけられなかった？なんで？もう完全に勝利じゃんと思ったのになんでわかんないちょっと無理なんでちょっとみなんで注意引きつけたって何だったんだ？ちょ後で見返そう。なんでや注意引きつけたやろがいわからん。難しい。一斉突撃？ちょっと待って、あといくつ残ってんだ？下ゲージだな。マジでなんでだ？とりあえずこれ、80か。ちょっと怪しいっすね。でも、いけるか。攻撃、ゲージ割ればいいかもんな。15で割れますね。はい。マジでわかんねえな。95だった命中。また命中見忘れている。なんでだ？なんで？どうして？オースキラーでなんかやれたりしない？特にやれなかったわ。24にもしかしてあれ手やりと銀のしか選択肢がね。そういうことか。手やり訓練用やりオースキラーでやるけど、じゃあ銀のやりでいいか。なんでまだ分かってないんだけど、なんで計略神速か。持ち物傷薬使う。どうしてまだ言ってるの？とりあえず弓やっとくか。予断を許さんな。ナイス。戦い身も心も強くします。素晴らしい。
魔法来ちゃうんだよな。魔法いくつだったっけ？っていうか、そんなにいらなかったか。右行ってもよかったな。エンジェル、強い46か。とはいえ、やれるならやってしまいたかったな。こっち切る。それは助かる。あれ上から援軍来るのこのターンか？次のターンか？わからんな。まあでも、余計な人たちが上行ってくれたのは助かりな。剣か。どこまで進める？シルバーのとこまで進めるのかな？ちょっと見えねえな。シルバーに緑が重なって見えねえな。いける可能性があるな。じゃあまあ行っちゃおうか。この一手で決める。注意引きつけるって何だったんだ？移動しちゃダメだったってことか。いやでも本人どこ来るな。ひるだちゃんナイスレベルアップ。これくらいは普通ですよね。ナイス。注意引きつけるじゃん。まだ言ってる。一撃でやれるな。強い。ナイス。覚悟はしてたんだろ。ナイスベルナデッタさん。かわいい。この組み合わせ、絵面が良すぎる。感謝。計略。いいね。覆してみせます。ナイス。まあそっちはまあいいかなって感じですけど、まあ他にやれることもないんでいいか。ナイス。そいつはサイレス入れたので、リザイアが届けば助かるんだけど、オメラパイスうまく使ってあげられたいな。あとシャミヤ先生森の中に入れたら全然進まない。来たー、こんにちはあっちから敵の増援が来てるわ。ドッキリドッキリ。俺の戦果稼ぎ。さっきよりはマシだこのな。程度。あれサイレスやんなかったっけ？入らなかったのかな。はい。もう一回来るな。もう一回来るな。大丈夫か。でまあ兵団感謝。ナイスー。それはありがたい。ナイスー。やば強。苦しんだ分だけめっちゃ強くなれた気がします。それ強いわ。でマイナス6か。助かりすぎる。感謝。回復が必要なのはカスパルとペトラとそれこそメルセデスなんですけど、回復までいけるかな。よいしょ。ようやく進化を。ナイスー。助かります。未来のためも悪くない。かっこよい。めっちゃ弓来るじゃん。やめろやめろ。攻撃ショートスピアでやるよりも
電線か。あと魔獣1匹だっけ？右手いなかったっけ魔獣。あ、いや、下の1匹だけのか。じゃあ全然点線とか計略使っても良さそうな。とりあえずこっちからやった方が良さそうさ。よし。あと2枚はげばやれるな。効く。そうはいえきついな。きちきちやな。何が効くとかありましたっけ？斧が効くのか。斧持ってるのはこの中だともう計略ないもんね。だいぶ訓練用物があるけど、まあ1枚だから14。槍の方が強いんですね。はい。違うか。ここがあれだからか。ダークメタルとか言ってる場合じゃねえか、これ。やっちゃいましょう。ダークメタルのこと言っている場合じゃなく、ナイス。ナイス。回復力がある。いいなぁ。なるべく早く上に上がらなくてはという気持ちが。なるほど。先生に回復してもらえばいいか。34、そうですね。重い。ナイス。素晴らしい。こちらは片付きました。もっといいですね。錆びてる。あれ、なんで毒受けてんだ。まず毒を前に進めず、回復リブローをイグナーツに飛ばす。よかった。そして誰も状態回復を持っていない。状態上回復を持っていない。なぜなぜで、弓をなんとかしなきゃならんので、弓をやりに行く。やりでいいかな。ナイス。これで戦況が動く。止められ上がらねえな。良い。ありがとうございます。アトリヌパイセンと仲良し。いいね、素晴らしい。で、弓が、そうですね、そこにしか殴れなくなるわけですね。感謝。このくらいで引いちゃ来んな。話にならね来んなっつっちゃった。勝利。皆の心燃やします。ナイス。私。とりあえず固まって右に行きたいんだよな。いや、ほっといても右の人たちは先生がこっちに来るからちょっと待機しとくか。待機で回復が終わるまで。そんなことはできないわね。回復
ライブ助かるぜ。ナイス。あ、そっか、自分を回復するんだった。忘れてた。素晴らしいな。間違えた。58はダメか、さすがに。ナイス。は避ける。殴りに行きたいけどちょっとどかんな。よっしゃー行くぜ。傷薬持ってたっけ。買っとくか。なんでグエって言ってんのお前が。見えた。ナイス。ありがとうございました。なんで回復してんだわからん。ちょっと待って。女神の指輪かなんか持ってましたっけ。必殺の指輪だよな。なんで今回復した。わからん。なんで回復したんだ。マネラパイセン歌姫だっけ。今の失礼すぎないか。ちょっとすいませんでした。マネラパイセンは歌姫だよ。そういう意味じゃなくてスキル歌姫持ってたっけ。あ、すごい。医務室の主すごいな。隣接する味方の戦闘時必殺回避プラス10。じゃなくて、あれなんで回復したんだわからん。今なんで回復した分かってない。こっち来るかな。来るな。23か。大丈夫でしょう。待機。ダメかと思ったが、ジジはもう死んだかと思いましたが、なんとかなってよかったよかった。あれ戦技でも届かないんだ。銀の闇じゃねえ、銀の槍73か。ちょっと怪しいですね。ナイスナイス。迷いません。感謝。これでお役。めっちゃ頑張ってる。感謝。引っ張り出してくるか、外側までか。こっちだけど、いや、シャミヤ先生に来てもらうためにちょっと引っ張り出そう。はい、右手の方がいいか。いや、左手は左手で来るからいいか。はい。ここ行きましょう。リルゴを飛ばしておく。バイキ。あれまだ動かしてない人。ああ、先生か。はい。君らどこも行かないの。何のんびりしてんの。こっち来てよ。いや。任せてちょうだい。回復、ライブ。よし、嬉しく思います。ナイス。シルバーに任すか。ペトラもう31あるもんな、レベル。みんなこっち来ちゃうんだ。
その攻撃はまずい攻撃ですね。はい。あ、落ちた。はい、キー。で、先生は、ここら辺つけといてもらおうと思ったやつが入らなかった。隣接しててもらおうと思ったら。ナイス。ル1勝てなー。感謝。上がってほしい。守備上がった。感謝。回復。ワープあれライブはあれライブなんで聞かないんだわからん。今、ちょっとわかんないです。ちょっとわかんないです。なんでありがとうございます。はい。すげえはずなマークが出てる。あ、レベル30。なんでナイス。なんで地獄でまた会おうぜ。いいね、今のかっこよかったな。地獄でまた会おうで好きだな。よっこいしょ。27。2の槍入ります。ただ命中74なので分かりません。ナイスー。素晴らしい。アスパラ、あ、攻撃でもいいか。攻撃。オルガノン。惜しい。まだまだ強く。メルセデスもな、使いたいな。このくらいで引いちゃ話にならねでも失礼します。ナイス。死にてえやつからかかってきな。俺が強くなるや。おお、いいね。これでおしまいかな。あ、帰ってっちゃった。やってもよかったのかな、死神騎士。終わったな。カスパルのおかげで助かったわ。奴なら森の奥へと逃げた。話したいことがあんだろ。行こうぜ。あ、そうなるんだ。なるほど。ありがとう。あ、危ね。倒してたら危ない。危ねえ。危ねえ。はい、盛況だ。いや、でもめちゃめちゃもらえるじゃん。これここでやめるか。ここでやめるな。ダメだ。熱中してたら紅茶が冷めてる。忘れてた。うめえ。こうしてちゃんとお話しするのはやっぱり、よかったら倒さないで。でも倒しててもこの子に繋がってたのかな。ごめんなさい。弟いるとは言ってたけど、ここに繋がるのか。迎えに行ってあげるべきだったわよね。バルテルス家での暮らしはとても辛かったでしょ。グレたんだ。なんか事情がつかめねえんだが。メルセデス、こいつ誰なんだよ。激しいグレ方をしてしまった。たった一人の弟エミール。なんで気づいたんだろうな。ねえ、そうなんでしょ。は？死神騎士が弟だって？嘘だろ。全然似てねえぞ。でかいしね。大修道院を離れろ、メルセデス。おい、あんた全然似てねえぞ。どこ見て行ったんだよ。口を挟むな。すいませんでした。やだね。
あんたメルセデスの弟なんだろ。いいね、ここのやだね、いいな。んかねえのか。死ぬことになる。それでも私は戦うって決めたの。そうだわ、エミール。あなたも私たちと一緒に戦いましょうよ。いきなりここで死神騎士願えたらめちゃくちゃ面白いけど。心はすでに捧げた。が心臓を捧げられている。これを受け取れ。なんか不思議なやつ。まさか英雄の遺産よね。遺産もらえるんだ。そうだわ、あなたも私と同じ紋章を。次に会えば殺す。躊躇なく。あなたには殺されないわ。あー、メルセデス。あるんですもんね。俺が殺すまで誰にも殺されるな。エミール、言ってしまったわ。非常に分かりにくい愛情の発露。よくわかんねえなあいつ。めっちゃ重いじゃん。あんな兜で顔を隠していても本当はね、とっても優しい子なのよ。はあ？優しいやつが殺すとか言うかよ。お前もよくわかんねえな。そんなこと。どんだけヤバい家だったんだ。あのお家の。いいえ、どんな家風だよ。あー、はい。助けてくれてどうもありがとう。俺たちは仲間だ。気にすんなって。ガスパルとメルセデスもあるのかそな。ろそろみんなのところに戻りましょうか。見たいな。ラファイルの宝珠、英雄の遺産、ラミーヌの紋章、特攻と必殺無効、稀にダメージ半減。特攻と必殺無効？俺、紋章持ってないと、多分、意味がないから、すごい。というか、このマーク初めて見た。アクセ、普通のアクセ、廃棄すんだ。びっくりした。いきなり廃棄すんだ。面白い。楽しかった。はい、セーブしよう。おしまいでーす。いやー、一時はどう考えてもダメだこれとなりましたが、なんとかなりましたね。いやー、でも、あそこ分かってないと、いや、いや、やっぱり考慮が足りなかったな。後ろにいたから、最初から結構きつい配置だったから、これ以上きつくなることはないだろうと思っていたところがありますね。甘かった。まあいいでしょう。はい。ありがとうございました。楽しかった。お昼はまたリングフィットできたらいいね。3日ぐらいサボってたかな。3日、4日かな。まあ、でも一応ゲームしながら、あれを、筋トレをするという方法をね、ゲーム後半ぐらいから編み出したので、多少はまあなんとかなってるんじゃないかな。わからんけど。はい、じゃあまたね。バイバーイ。